アプリを起動します左の鍵盤を押すと「ラ」と声が出ます入力はラインをなぞります長さはドラッグで変更消したい時は長さをゼロにします歌詞の入力は「 ここをタップひらがな、カタカナのどちらかで入力します上の再生ボタンを押すと入力した歌詞で歌います <Y> 1 1> 何も入力していないときはラで歌いますバージョンアップで16分音符の入力にも対応しました 間違えてしまったときは、ドラッグで移動できます。歌詞は追加で入力が可能です。<music> コントロールパラメーターでさまざまな表情をつけられます。 DYN ダイナミックスは音量 v i 消去は消しゴムアイコンをタップ VIB ビブラートは音の揺れ幅 I T、ピッチは音の高さを変化させます、y、今回はビブラートを書き込みます <noise> アイボカロイドではリズム伴奏を乗せることができます作った曲データはメール送信 音声ファイルでの書き出し、他のアプリへのコピーなどができます。他の音楽制作アプリと連携することで、さまざまな楽曲を作れます。